なんかね、網忘れちゃって燃えるわ絶対。こっちが上がってしまう。
年明けましておめでとうございます。2008年も皆様にとって素晴らしい年になりますようお祈りいたします。以上をもちまして本日のプログラムは終了。